はい、皆さんこんにちは。ポケモン対戦でなかなか勝てなくて、そしてなかなか面白い企画ができなくて悩んでおります、タロイモ TV のタロイモです。今回ですね、視聴者の皆様へのお願いってことで、あの動画を、投稿させていただきます。イラストの募集なんですけど、一つがポケモンの配信用のレイアウト募集、こっちは、きっちりしたものを募集したいと思います。でもう一つは支援イラストの募集です。こっちは、ゆるゆるの募集です。で詳しくは、スライドを用意したんで、そちらで説明させていただこうと思います。はい、スライド1枚目いきます。僕はですね、右上のアイコンであるような、タロイモ TV って名前で、ポケモン対戦とか、ドラゴンクエストの攻略を中心に動画投稿いろいろさせていただいております。コラボ企画でヨガ動画を撮影したり、銃弾を早食いしたり、いろんな面白い企画にもチャレンジしてます。右下の方がもう一個の YouTube チャンネル、タロイモチャンネルの方ですね。こっちは、メインチャンネルの方では、投稿しなかった、対戦動画とか、食レポとかを投稿してます。ね、僕は、ご存知の通りポケモンっていう、コンテンツがすごい好きで、去年はね、ポケモン世界大会観戦にアメリカのサンフランシスコまで行って、こんなサンフランシスコ世界大会限定のピカチュウを購入したりしましたし、ピカチュウってポケモンは好きですし、嫁ポケがクレセリアで、本当にいろんなポケモンたちが好きです。 YouTube では本当にもう2年以上かな、動画投稿してるんですけど、日々面白い動画を作れるように頑張って勉強しつつ、体勢も強くなれるように頑張ってますと。で、今イラストを募集したいっていう動画なんですけれども、今ポケモン対戦実況の生放送とか動画で使ってるレイアウトがこんな感じのやつです。イラストのこの左下の方の絵はポケモンが、ゼルネアスと、金のシャチホコを模したギャラドスが書いてあって、名古屋城のイラストが書いてあって、僕のイラストが書いてあって感じで、このイラストは本当に昔からお世話になってる女性絵師さんに描いていただいた絵ですね。確かその当時が YouTube のチャンネル登録者数が1000人を超えたんで、その記念に描いていただきました。その絵をちょっと組み合わせて友人のマサさんに頼んで、こんな感じのレイアウト作りました。で今回は、こんな感じの配信用のレイアウトを募集したいと思っております。でイラストの規定というか、募集したい形式っていうのが、今のやつと同じような感じで作っていただければ嬉しいなって感じなんですけど、ポケモンの対戦実況なんで、Nintendo 3DS の上画面と下画面を映す用の、枠というか空きスペースと、僕は顔出しで対戦実況やってるんで、ウェブカメラを映す枠、それを映す枠、計3つの枠ですね、入れるとこの黒でなってるような枠が空いてるイラストを募集したいなって思ってます。で今回の配信レイアウト募集なんですが、自分なりに、毎日使う、基本的に毎日使うようなやつなので、高クオリティのものを募集したいと思ってます。もちろんオリジナルのものを募集したいって思ってます。で実際に書いてもいいよって方がいらっしゃれば、メールアドレス載せとくんで、そちらで連絡取っていただければって感じなんですけど、自分もここは結構こだわりたいとこなので、いろいろお願いすることがあるかもしれませんが、書いてもいいよって方には、そして、書いてもいいよって方で、採用させていただいた方にはお礼として、iTunes カードか、もしくは、それに準ずるものかでお礼をしたいと思っております。もし直接お会いできる方だったら、さらに直接会ってお礼も申し上げたいかなって思ってます。もし本当に書いてもいいよって方がいたら、詳細の形式は、相談しながら進めていく感じになるんですが、連絡取っていただければ幸いです。でもう一つですね、こちらは本当にゆるゆる募集なんでございますが、先ほどの配信のレイアウトと
書いてくださった同じ絵師さんなんですけど、左下が、まあ、今のタロイモチャンネル、タロイモ TV のチャンネル の, あのアイコンですね。左下がタロイモチャンネルのアイコン、右上が、まあ、昔アイコンとかで使ってたニンフィアのイラストですね。右下が、サーナイドとチェリムですね。まあ、どれも本当に素晴らしい作品を描いていただいたんですけど、今回は、支援イラストを募集、どんなイラストでも歓迎ですってことでございますと。あのですね、本来はこういう企画、あのチャンネル登録者数が1万人ぐらいの区切りのいいタイミングでやりたいなって思ってたんですけど、まあレイアウト募集するってことで、まあ、同じタイミングでこちらも募集させていただこうかなって感じです。あの支援イラストは、本当にオリジナルのもので、まあ、こっちはクオリティはそんなに全然求めてないんで、あの、まあ、僕のために描いてくださったイラストだったら何でも嬉しいんで、1分クオリティでも全然大丈夫ですし、まあ、ポケモンのイラストとかあれば嬉しいんですけど、基本的に全部あの送っていただいたイラストは動画で紹介させていただこうと思ってます。あの、まあ、今のところの予定はあの今から1週間ぐらいだから、9月の11日ぐらいまで募集していただいたイラストを全部動画で紹介させていただこうと思ってます。まあ、どういう形で紹介するかってことなんですけど、まあ、イラストと一緒に書いてくださった方のお名前を紹介して、でさらにもしあのピクシブとか、まあ、紹介してもらいたい URL とかなんか活動拠点みたいなのがあればそちらも紹介させていただこうと思ってます。まあ、動画内とか動画概要欄とかであのイラストを提供してくださった方はあの紹介させていただきたいと思っております。基本的にこっちのイラストはもういただいた絵を全部紹介させていただくつもりです。で、そうですね、まあ、紹介動画も作る予定ですし、もしなんか素晴らしい作品があればあの相談の上であの今後の動画のサムネイルとかにもあの使わせていただきたいなって思いがありますんで、まあ、そちらも、お話ししたいなって思ってます。そんな感じで、まあ、どちらも企画も詳細とメールアドレス動画概要欄に書いておくんで、あのもし僕のために絵を描いてもいいよって方、絵を提供してくださるって方は連絡をいただけると嬉しいです。まあ、繰り返しになりますが、そうですね、こっちの配信レイアウトの方は、まあ、すごいクオリティが高くていいものを使いたいので、もちろん対価としていろいろ出そうと思ってますし、あの、まあ、その代わりにいろいろこちらもお願いしたいなって思ってるんですけど、こっちの支援イラストの方は、まあ、どんな絵でも嬉しいんで、本当にちゃちゃっと描いた簡単な絵でも嬉しいんで、あの、イラストを送っていただけると嬉しいです。まあ、そうですね、まあ、お名前を紹介させて、あの書いてくださったお名前を紹介させていただくって形なんですけれども、まあ、もし匿名希望の方がいればそれは匿名って形で紹介させていただこうと思います。1週間ぐらい予定で、まあ、募集、イラスト募集させていただくんですけど、こっちの方はね、あの、まあ、集まり状況によって、まあ、期限が変わったりするかもしれません。イラストは全部紹介させていただきます。あの、そうですね、こんな感じの企画をするのは今回が初めてなんで、なかなかうまいこと喋れなくて説明しきれなかった部分はあるかもしれませんが、不明なことはあのメールでお問い合わせいただければ、まあ、あの答えますんで、ぜひぜひイラストで僕の動画活動、動画投稿の活動を応援してくださると嬉しいです。普段のね、あの対戦実況の方もゲーム攻略の方も頑張っていきますんで、どうぞ応援の方いただけると嬉しいです。今後の動画でもまたよろしくお願いいたします。ここまでご視聴ありがとうございました。ぜひぜひイラスト描いてくださると嬉しいです。